ボタンつけようとしてくれたんだ。こんなに早く失礼する人初めて見た。男らしくするんだよね。最後マジやばくない？ウェイ。アナちゃんからの差し入れ。サンキュー、たけるくん。ありがとう。1枚だけ写真撮らせて。友達がレイ様のスーツ作ったっつって妹に自慢するわ。実はもう一度造花を買って1枚ずつ色付けしようとしてたところで。1枚ずつ。嬉しい。頼られるとマジ気分いいしたまんね。イエーイイエーイ。감사합니다.